域を装置を探せ。鬼ヶ浦刑事長、久しぶりっすわ。遠藤、早くその装置を見つけてぶっ壊してもらえ。お前同じこと言ってる。お前大丈夫っすか、人目監督。あなたたちが無事で本当に良かった。一刻も早くエナジーを送り出すのを止めなければ。頼んだわよ、遠藤君。なんかマジでうるっときたわ。あのドア開けてるところマジでうるっときたわ。お、絶対これでしょ。あ、もしかして装置ってこれじゃないの。お、ブレイク組見つけたの、遠藤君。何その、どう、何、遠藤、上を見ろ。うわうわ、ちょ待って、あの またパソコンか。申し訳ない、今一瞬止まったでしょ。本当に申し訳ない。パソコンが最近急に落ちるんじゃ。なんだあれ、エイリア席の上になんかでっかい機械がついているぞ。うん、しかもその周りにたくさんのパイプが伸びているみたい。あの機械でエイリア席のエナジーを吸い取ってパイプを通してエイリアンの精神チャージしているの。いわゆるチャージパイプというものね。チャージパイプ、間違いない。これがエイリア席のエナジーを制御する装置だわ。あとは私に任せて。めっちゃカチカチしてる。お、止まった。やったわ、成功よ。これでもうエイリア席からはエナジーを送り出すことはできないはず。本当ですか、やった。ええ、これで事実もただの人間に戻ったということね。え、それってどういう。本当のことを話す時が来たよね。お、エイリア学園は宇宙人なんかじゃないわ。ええ、宇宙人じゃない。5年前になるわ、富士山に謎の隕石が落下したの。そしてキラ財閥の科学者によってその石に恐ろしい力があることが分かったわ。恐ろしい力。その石から出るエナジーは人の神経に作用して潜在能力を最大限に引き出す効果があった。そう、その石を使って強化人間になることができる。強化人間。ではエイリア学園というのは、その強化人間によって作られた組織よ。なんだと。それじゃあエイリア学園のやつらは宇宙人じゃなかったのか。でも一体何のためにそんなことを。エイリア学園はキラの力を示すためのデモンストレーションなのよ。デモンストレーション。ええ、父は長年にわたって政府との裏取引で力を維持してきたわ。そしてついには戦争のために兵器まで国に売りつけようとした。でも新しく総理になった財前はそれを断り、父とのつながりを一切断ち切ろうとしていた。怒った父は総理の好きなサッカーを使って力を思い知らせようとしたわ。エイリア席で子供たちを強化人間に鍛え上げ、デモンストレーションのために破壊活動を行ったの。ひでえな。そう、エイリア学園の子供たちはみんなあの石の力に目がくらんだ父の被害者なんだわ。だから私は父親と戦ってその間違った考えを正そうとしたのですね。ごめんなさい、こんなに素晴らしいみんなを、仲間たちを騙してきた。遠藤君、もう監督ごっこは終わりよ。あなたたちと戦えて楽しかった。違う。え、ごっこじゃない、監督は絶対監督だ。だって監督は俺たちと一緒に勝つための作戦を考えてくれた。怪我をしないように守ってくれた。次につながる負け方を教えてくれた。こんなところで俺たちを見放すなんて許さないぞ。